つらここに。迎えに来たぞサンジ。帰ろサンジ。うわ、ちょっと何してんのサンジ君。帰れ下級海賊ども。俺の名はピンスモークサンジ、ジェルマ王国のプリンスだ。お前は俺が追い払う。帰れ、他に意味なんてねえよ。隠してたことは悪かったよ。言えばお前らが惨めだね。俺とお前らとの身分の差は一目瞭然。ここにいりゃ金も兵士も召使いも使い放題。またあのくだらねえお前の仲間たちの船へ戻るのか。ここで四皇ビッグマムの美しい娘を妻にもらい暮らすのと、どっちが幸せかなんて比べるまでもねえよな。ふざけんな。さあ得できるか。お前が海賊王になれるかどうかも疑わしいってのは本音だよ。乗るなら勝ち馬を選ぶのが人情。やめた。構えろよ。お前とは戦わねえ。じゃあ消えろよ。それも断る。お前はいつもわがままばっかりだ。ちょっとサンジ、さよなら。ごめんね、余計なことして。行くぞ。言いたくもねえ言葉並べやがって。嘘つくんじゃねえよ。俺のこと蹴るだけ蹴っても痛えのはお前だろ。旅はまだ途中だぞ。俺はここで待ってるからな。お前が戻ってこねえなら俺はここで餓死してやる。お前は俺の船のコックだから。俺はお前の作った飯しか食わねえ。腹が減っても槍が降ってもここを動かずお前を待ってる。必ず戻ってこいサンジ。お前がいねえと俺は海賊王になれねえ。冗談やめてよサンジ君。
りは俺たちのもんだ。麦わら、もう少し利口な男だと思ってたわ。あてのすにつけられ、俺は待つぞ。くそ、これでしまいだ。消すしかねえな。エガント、もうどけよ。どかねえならぶっ飛ばすぞ。よっ、付き合ってられねえな。どうせもうお前は終わりだよ。諸君、ペロリン。部下をほとんどやられちまった。だがそろそろ限界のようだな。城でママがお待ちかねだ、ペロリ。俺はここで